思ったのは思ったのかなんですけど、最近ですねやっぱりあの NHK から国民に守る党だったりとか、あの立花孝志本人に対してのニュースだったりとか出来事っていうのが結構多くて、私個人も結構調べるのが追うのが大変なんですよ。重度に追いかけてるというか、結構しっかり追いかけてる人でも大変なんだったら、結構興味あるけどそこまで時間取れないよみたいな人っていうのは追いかけるのがもっと大変なんだろうなって思いまして、であれば、まあ、私が調べて、知り得た情報っていうのを、短くですね、分かりやすく要点を、だけを説明させていただいて、で詳しく知りたい内容があれば、あの動画説明欄の方にその情報元のリンクなどを載せるので、まあ、そこからですね、あの詳しくあの興味を持ったものだけ見ていただければいいんじゃないかなと思ったので、この番組というのを作ることにしました。基本的には日刊で上げていきたいと思うんですけれども、ちょっと私が、用事があったりとか、出かけたりするときは、できないときもありますので、そのときはご了承ください。今日はですね4つメインで、YouTube のアンケートを開始しましたと、であと2番目週刊文春に、苦情の電話をしましたと、であと高須委員長と、対談の決定、であと東京 MX への突撃で、今日は、東京 MX の突撃についてちょっと1時間ぐらいあるものなので、ここをちょっとメインでやっていきたいと思います。でまず1個目のですね YouTube でアンケートを実施っていうところなんですけれども、これは、昨日の夜か一昨日か、メンタリスト DAIGO さんが、ご提案がありますっていう動画を上げまして、その中でですねあの YouTube のチャンネルのコミュニティの欄にアンケートの機能があるんで、40万人登録者がいるんで、アンケート機能使ってみたらどうですか、で東京 MX に突撃するかどうかっていうのも、それでアンケートを取った上で、実施すれば説得力増しますよっていうのがあったんで、それをですねもう昨日の夜のうちに内容をアップロードされていますと。で、あと高須委員長と対談決定、これはですね、高須委員長が立花党首の、チャンネルでやると、あなたの、収益になるからそこは勘弁してほしいと。で、ニコ生の方で、対談する場を設けるので、そちらの方でしましょうと、それに対して立花党首の方はそれで大丈夫ですっていうので、今週のですね土曜日8月の24日、15時30分からの、ニコ生で、対談をするというようになってます。でこちらのですね、ニコ生の、リンク先っていうのを、貼っておきますので、興味のある方はぜひ、登録の方して、確認していただければと思います。で最後ですね、東京 MX の突撃なんですけども、ちょっとこれがですね、動画的には1時間ぐらいあるので、概要だけちょっと説明します。まず、マツコ・デラックス氏への、個人的な攻撃っていうのは今後控えるということ。で、東京 MX への、出演の要望してたものに関しては、今、検討中ということでしか返事がないと。で、あと、放送法4条に違反している。公正公平な、
放送してくださいっていうことと、あと意見が違うものが出てきたときは多角的な意見を取り入れてくださいっていうところですね。これに関しては答えが返ってきてないので、正式な見解を東京 MX の方に出してほしいっていうのを改めて言ってました。で、見解の方を出すまでは、デモを続けますと。はい。で、あとですね、今まで放送法4条っていうのを守ってこなかったメディア、これが政治家っていうのを潰してきたと。で、今までの政治家は許しても、NHK から国民を守る党っていうのは許しませんよと。で、あと民放がですね、NHK と一緒になって、NHK から国民を守る党のマイナスな情報っていうのを、放送法4条違反によってですね、垂れ流されると、NHK のスクランブル化、スクランブル放送化ですね、これ自体の妨げになりますと。だから放送法を守らない放送局っていうのに対しては、今後も抗議の活動っていうのをさせていただくということになっています。で、あとですね、崎陽軒の、スポンサーに対して、ダルビッシュ有さんからも連絡があって、ダルビッシュ有さんからは、ご迷惑をおかけしていませんかっていうこと連絡が来て、それに対しては迷惑ではありませんよとの返事をしていると。で、あとダルビッシュ有さんの方から、立花投手のですね、動画の再生数っていうのがまだ数千回の時から見ていて、一人で戦っているっていうイメージを持っていましたっていう連絡ももらっているということだったので、特にですね、ダルビッシュ有さんの方と何か争っているということは特に今はもう全然ないということですね。はい。で、あとですね、来週も来るんですかっていうメディアが、個人の YouTuber の方のご質問に対しては、東京 MX から、MX 側から何かしらの見解が出るか、あとはYouTube のアンケート、先ほど言ったアンケートですね、それで東京 MX に行った方がいいか行かない方がいいかっていうアンケートをまた来週の分もしますので、それの行かない方がいいっていう過半数を取ったらそれは行かないということでした。はい。なので、東京 MX 側から何かしらの見解が出るか、もしくはアンケートで行かない方がいいっていうのが過半数が出るかっていうことですね。ちなみに今回は行った方がいい、行かない方がいいっていうことに関しては、70% の方が行った方がいいという結果が出ました。14万票ぐらいあっての10万票ぐらいが、行った方がいいっていうことだったので、皆さんですね、やっぱり行った方がいいんじゃないかと、ちゃんと言った方がいいんじゃないかって思ってるんじゃないかなと思いました。そういう私も行った方がいいに入れたんですけれども、他のですね、アンケートについては、消費税 10% に賛成か、あと外国人参政権に賛成か反対か、あと原子力賛成か反対か、安倍内閣支持か不支持か、スクランブル放送に反対か賛成か反対か、で、あと NHK 受信料を払っていますか、で、既得権益をぶっ壊すっていうことに対して賛成か反対か、こういうアンケートはまだやってますので、ぜひですね、皆さんも答えていただければと思います。はい。今日はですね、以上4点、YouTube でのアンケートの実施、週刊文春に苦情の電話、高須委員長と対談決定で、東京 MX 突撃、以上4点の方をご連絡させていただきました。詳しい情報、あとは、情報元の、リンク先っていうのは動画の説明欄の方に、載せておきますので、詳しくはこちらの方にご確認ください。あとですね、昨日とか今日こういうこともありましたよっていう、私が漏らしている情報がありましたら、ぜひコメントの方書いていただければ、また明日以降ですね、取り上げさせていただきますので、その点もよろしくお願いいたします。はい。では、鹿児島市議会議員選挙に勝って NHK をぶっ壊す。